はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日の動画、竹末東京プレミアムさんにお邪魔しております。というのも店員さんからね、不思議なお話をいただきまして、今ね撮影している11月が店員さん翼さんのね誕生日なんですよ。で、誕生日だから僕がちょっとみんなに振る舞いたいという LINE が来まして、普通ね誕生日って逆じゃん。竹末東京プレミアムさんの美味しいラーメンを何種類かねいただく予定となっております。今回はゾウくんとエビマヨちゃん2人を誘って計3人の大食いでね、一緒には撮影してるんですけれども、コラボ動画とかそんな感じではないので、ゾウくんとかエビマヨちゃんとか一緒にこの動画内に映るわけではないんですけれども、一応ね2人のチャンネルについては概要欄の方に記載がございますので、気になった方はね2人のチャンネルなんかもぜひご覧ください。ということで早速店内の方に入っていきたいと思います。一杯目は醤油そばで、はい、やっぱいい香りしますね。ちょっと新たに醤油のペーストってものを作って、醤油ペースト、うわめっちゃうまそうですね。いいっすか。ありがとうございます。いただきます。やっぱり椎茸の出汁効いてるからか、もうそば感ですか。あ、そうですね、うん、増してますね。いやちょっとこれ麺いただきます。あーうまっ。なんか本当に懐かしくて、こう体に染みる感じ、もうじわってきますね体に。あーチャーシューもうまい。竹末東京さんはね、毎日チャーシューしっかりと何種類も仕込んであって、かつこれね日によって結構日替わりなんですよ。だから同じメニューを頼んでも毎回同じチャーシューなわけではなくて、ぐるぐると変わるの。これがね通いたくなる。一瞬でなくなっちゃうねこれ。めっちゃうまいから。うんうん、一杯目ごちそうさまでした。あーうまい。めっちゃうまいですね。ありがとうございます。いただきます。一番上はトリュフオイル漬けの鶏胸ですね。鶏胸肉、あーめっちゃいい香りする。こちらね、2杯目、塩そばでございますね。あーうまいな。シンプルな塩なんですけど、だし感っていうのかな、旨味がね、ものすごい詰まってる。でね、このチャーシューなんだけど、トリュフオイルにつけた鶏チャーシューらしくて、香りがね、ものすごくいい。あ、うまっ。ほんとね、このメニューも優しくて、なんかね、どっか懐かしい感じあるんだけど、新しさもしっかりあるんだよね。すごくね、不思議な仕事が、ものすごくうまい。うん、あー、うまい。うまいですね。はい、鶏そば来た。ありがとうございます。ということで、3品目は鶏そばでございます。で、今ね、ちらっと店員さんに聞いたら、この鶏そばが常連さんの中では一番リピート率の高いメニューだそうですね。すごいね、人気メニューみたい。これめっちゃうまいですよ。いただきます。あー、うまい。いわゆる粘度、このとろみっていう部分がそこまでね強くないので、本当にスープとしていただけるんだけど、濃さはしっかりあるっていう。骨感もねすごい残っててめちゃめちゃ美味しい。うん、
またこの全粒粉の細麺の香りとしっかりとねこの鶏白湯の甘みが合うんですよ。チャーシューなんですけど、辛みを抜いてスパイスを使ったタンドリーチキン風の鶏肉だそうです。スープにね、味を溶かしながら先にちょっといただいて、なんで俺ら誕生日プレゼントもらってる感じになってるのか。鶏ホタテそば来ました。ありがとうございます。これがね、4杯目の鶏ホタテそばということで、竹末東京さんがね、メディアに出たりとかいろんな場所に出る際にはこれがね、一番看板メニューとしてよく出る商品で、一番ね、有名かなと思います。いただきます。あー、うまい。やっぱりね、さっきの鶏そばに比べるとまろみっていうのかな、まろやかさが全然段違いだね。これは好みにもよると思うんだけれども、このね、まろやかさがね、結構癖になるんですよ。で、このメニューはさっきと違って太麺のメニューになります。なのよ。でこれね、名前のある通りホタテのペーストが入ってて、これをね徐々に溶かすと味変になって、本当にねうまい味変です。こんな感じでホタテのペーストですね。これがうまいのよ。このホタテのペーストが加わることで甘みがねさらに増すので、まろやかさも上がるし、癖になる後味っていうのかな、それが通常の時よりもさらに増すので、これはね本当におすすめ。このメニューにはこのメニュー専用のリゾットのサイドメニューなんかもあったりするんですけど、まあ、今回はねもう営業終了後にいただいておりますので、今回はそれなしで、でもね、ぜひ皆さん食べに来た際にはつまりリゾットも締めとして合わせて食べてみてください。まあね、前回の動画で紹介してるんで、よろしければそちらを参考ください。たまんない。ありがとうございます。ということで続きましては、今日お昼に限定営業をやっておりまして、つけそば、まあ、つけ麺のね限定販売を行っておりました。で、4種類のつけ汁があるつけそばということで、早速ねとりあえずいただいてみましょう。まず1種類目はこちらね、デフォルトのつけでございます。こちらのつけに関しては通常の営業でも販売してるものなんですけど、鶏白湯のようないい感じのね香りがあるんだけど、ラーメンに比べるとね塩味なんかも少し立ってて、つけ麺タイプにこれを合わせるとビッとね味が立つんですよ。またこれで、ね、麺も2種盛りなんですけど、どっちも風味とか食感とかが違う麺で、これ食べ比べにはものすごくね面白い商品です。2種類目、これねあん肝いかしてください。こんな感じね。いけない味がする。痛風にとってはいけない味がするぜ。禁断の味がする。私ちょっとね3種類目のこのきのこねいってみようか。あーうまっ。きのこ優しい、お吸い物っぽいようなこの優しいふわっとした香りが。そしたらこれね最後ですね、ベトナムということで。よいしょ。すごいですね。でもカニーって感じですね。めっちゃカニーっていう。いやすごいな、このベトナムカニ感が。こち
らの竹末東京さん限定の特別営業をやられるときって結構このラーメンとかだけではなくてセットのような形で一品もなんかも結構ねご用意がありまして、こちらね今回の限定販売でついてくるセットのメニューなんですけども、これがなんだろう、煮こごり系でこのつくねにお肉かな、でこれね松茸がねついてきてるのよ。ひとまずねこちらの煮こごりからいただきます。うん、うまい。しっかりとね、全部うまいの。いやこれあん肝が罪だな。うん、お肉と松茸と、うん、うまっ。あー、うまかった。ヤシオマス塩そば、こちらがヤシオマスの塩そばでございます。こちらね名前の通りマスを使ったラーメンなんですよ。これね全然皆さん想像できないと思うんですけど、これがね本当にうまいです。いただきます。ああこれねうまいのよ。やっぱりマスって聞くと臭いと思うじゃないですか。これね一切臭くなくて、どちらかというと焼き鮭のようなこの香ばしいねいい香りがするんですよ。具材の香りしっかり強いんですけど、塩分はねそんなに高くないのでやっぱり食べてても飽きないし、どんどんね食べたくなる、そんな感じです。うん、よいしょ。次にね到着したのが亀戸にある月日さんっていう、まあ、煮干しを提供しているお店さんとコラボで今回で特別にご用意いただきました。スープと麺は月日さんのものなんですけれども、トッピングはこの竹末東京プレミアムさんで提供されているものを合わせた一杯なんですけど、ちょっとこれラーメンだよ、ラーメンなんだけどすごいですね、これスープ傾かないですね食品サンプルが出てます濃いなこれ、めちゃめちゃ濃厚ですいただきます。どうなんですか今これすごい衝撃あ、煮干しのジェルだすごいこれちょっとね想像できないほどの濃厚さですよこれ。うわもう月日の匂いだもんもうこういうの月日の匂いだもんうん、すごい煮干し界のアイスねレンゲ立つこれ絶対すごいこれうん、うわすっげえ、一口目よりも二口目の方がどんどんこう口内に追い煮干しが僕めちゃめちゃ褒め言葉のつもりなんですけど、うまいとかまずいとかじゃなくて月日っていうものですよねもう本当に月日っていうもの普通はこう食べてるとこのスープはラーメンに合うなとか、はいはい、つけ麺の方がいいなとか、この麺だったら混ぜそばがいいなとかあるじゃないですか、なんかそういう垣根じゃないんですよね。結局もうこのスープに勝てるものがいないのでどれで作ってもこれになるっていうすいません、ちょっとね今ねこの最後の一杯いただいたんですけど、ご提供いただいた際にね、まあ、最後だったからということでいろいろとお店の方とお話をしすぎまして、まあ、僕の責任なんですけど、まあ、撮影しちゃいけないようなね、まあ、出来たてじゃない状態になっちゃったんで、あえてねちょっと最後のメニューに関しては撮影をせずにちょっとね完食させていただきました。改めましてごちそうさまでした。ということで、ただいまね、竹末東京プレミアムさんで、ラーメンだったりとか、つけ麺や混ぜそばいただいてきたんですけれども、どれもものすごく美味しかったです。まあ、僕が言うのもおこがましいんですけど、この、本当に褒め言葉としてなんですけど、この店員さんは変態でして、常にもう美味しいものはもう出来上がってるんだけれども、毎日毎日ね、どのメニューもさらにさらに美味しくしようって、もう探求心が強かったので、毎回ね、来るたびに、新しい美味しいがね、
こう味わえるような本当に素敵なお店でございます。まあね、今回の動画を見ていろんなラーメンございましたが、食べたいメニューあったらね、ぜひこちらの竹末東京プレミアムさんで美味しいラーメンとかね、こう食べてみてください。ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね、ごちそうさまでした。ありがとうございました。やっぱこういう撮影が一番楽しい。